ございます。今回はですね、桜の玉切りが終わったんで、桜だけ終わっちゃおうかなと思います。で、まだ他の樹脂が玉切りできてないんですけど、まあ桜がちょっとここ片付くと後が楽なんで、はい、ちょっとスペースもなくなってきたんで、ちょっと先に桜だけ割って向こうに積んじゃおうと思います。
らかした。スタンリーが傷ついてしまいました。ショック。傷ついちゃった。まあこれも味かな。
だらけ。割れるかなこれ。カビ回っとるこれ。結構ですね、カビが回ってました。まあまな板とかああいうものには使えなかったですけど、まあ薪には全然なります。ただ乾燥する前にボソボソになっちゃうかもしれないです。他の木は大丈夫ですけど、これ
一番下の方なのかな。